全身弱っており、今にも命が尽きてしまうほどの状態で発見された子猫。そんな子猫を救った一人の獣医師さん。懸命に頑張る子猫にはさらなる助っ人が現れました。獣医師の家で待っていた助っ人の正体とは。今年の2月、獣医師を務めるケイトリンさんは生後3週間の子猫と出会いました。その子猫はフロリダ州の路上でさまよっているところを動物レスキューにて保護されたのです。当時の子猫は衰弱がひどく、自力で立っていることすら辛そうなほど弱っていました。そんな子猫を診察したのがケイトリンさん。ケイトリンさんは子猫に応急処置を施した後、自宅へ連れて帰って看病することにしたのです。自宅に着くと早速子猫にレイガーと名付けました。レイガーは応急処置によってだいぶ落ち着きましたが、それでもまだ自力でミルクは飲めないので、チューブを使って栄養を与えます。看病は24時間体制で行われ、一時も目が離せない状態でした。頑張ってと祈り続けるケイトリンさんの思いに応えるかのように、レイガーは決して諦めることなく頑張りました。少しずつ体調が安定し、数週間後には動けるようにまでなったのです。よくやったね。するとケイトリンさんはレイガーがもっと元気になれるように愛犬グレイスと合わせてみたところ、なんと2匹はすぐに仲良くなり、常に一緒にいるようになったのです。優しい性格のグレイスはレイガーを我が子のように可愛がり、その愛情はレイガーに良い影響を与えていたことでしょう。レイガーとグレイスは一緒に遊び、昼寝や就寝の時は必ず2匹寄り添って眠ります。グレイスは自然にレイガーのお母さんとなって、レイガーが寂しそうに泣くとすぐに駆け寄るほど大切な存在になっていました。グレイスと出会ったことでレイガーは少しずつ元気を取り戻していきましたが、もう一踏ん張りだね。レイガーはまだ完全に健康を取り戻したわけではなかったのです。ケイトリンさんによると、レイガーは生まれつき食べ物を消化できない体のようで、手術を受けることになりました。病気が分かった時は小さすぎる体での手術は難しかったのですが、ようやく体力もつき、無事に手術を乗り越えることができたのです。そして現在、レイガーは手術を受けたことでしっかり栄養を取れるようになったので、順調に体が成長していきました。グレイスと並ぶとレイガーがどれくらい大きくなったのかがわかりますよね。もちろん今もレイガーとグレイスは仲良しで、犬と猫という異色のコンビですが、いつまでも仲良く暮らしてほしいですね。グレイスとレイガーが一緒にいる姿が本当に可愛い。あのまま一人で街をさまよっていたら、こんな幸せな暮らしはできなかっただろうね。そして手術も無事に終わって元気になれたことが何よりも嬉しいよね。これからもグレイスと一緒にのんびり暮らしていければいいね。ご視聴いただきありがとうございました。